この場所は一番最初の動画で撮った場所になるんですけど、このトンネルを抜けるとすぐに赤羽駅に着きます。超ショートカットみたいな感じですね。今ね、このドリンクホルダーに缶ジュース置いてるんですけど、ピンゾロのドリンクホルダーは良くないですよね。まあ正直に言ってしまうと、もうクソだと思います。ね、こういう普通の缶なのに、もうグラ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 なりますね。はい、この左に曲がると実は一方通行です。で、目の前に赤羽駅があるんですけど、どうしようかな、ロータリー入ってみるかな。ただね、今東京都北区では都議会議員の補欠選挙やってるんですよね。で、もしかしたらロータリーが通れなくなってる可能性もありますね。まあ一応ちょっと行ってみましょう。これがね、ですね、北区の赤羽駅の西口のロータリーですね。こんな感じです。はい、この一時停止があるんで止まって、なかなかここはね、歩行者は切れないので行けないんですけど、どうかな、これ行けるかな。あ、すいません、歩行者の人が先どうぞって言ってくれました。まあ見てわかる通り道も狭くて、バスがすごい出てますよね。こういう風にごちゃごちゃしてます。なんかね、選挙活動はやってなかったですね。ここはね、バスがどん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 出てくるんでね、なかなかね、ちょっとこれ無理かな。すいません、ちょっとカットします。自分もね、こっち、まあ、バスの人がね、お礼、こっちにね、手を挙げてお礼してたんですけど、どっちが優先なんだろう、やっぱバスが優先なんだろうか。まあ、続いて今度はね、赤羽駅の東口の方ですね。で、基本的に東口の方が栄えてるような印象ですね。
どうですかね、やっぱごちゃごちゃしてますかね。車線っていうんですかね、まあ、こういう風にバスがね占拠してるんで通れないです。右側に商店街があります。でこれを曲がると赤羽駅の東口です。でここにはロータリーは一応あるんですけど、 これ、まあ、こういうね、まあ、歩行者も危ないんでね、あるんですけど、ロータリー左にあるんですけど、バスしか使えないです。あ、選挙活動やってますね。どこがやってんだろう。自分はね、こう都民ファーストの党を、まあ、応援してるんですけど、まあ、なかなかね今回は厳しそうですね。はい、ちょっとこのねあっちの方からね最初入ってきました。見て分かると思うんですけど、結構ねこう、まあ、繁華街って感じですね。でこれを抜けると街から外れていきます。どうしようかな。じゃあ今回はどれぐらい撮ったのかな。これで終わりたいと思います。それではまた。ここもねよくバスが止まってます。